落語、ニュース落語。師匠のニュース解説です。アンフォロピックの AI 安全研究者が退職し、世界は危機的と警告。退職文が文学的、脚注っぽい書き方で話題。論点は AI が怖いだけじゃなく、AI、バイオ、生物兵器、社会不安が絡み合って同時進行という複合危機の見立て。同じ流れで、チャット GPT に広告を入れる動きが表に出てきて、業界がざわついた。広告は無料のためでもある一方、チャットが告白装置になっている以上、誘導、操作の余地が独特に大きい。だからしに行くは投資というより、最適化できない言葉で価値観を取り戻す試みに見える。ここは師匠の仮説。まとめ、価値観 vs 競争 vs 広告。この三つどもえの摩擦で人間の側が削られやすい。出典 BBC ニュース、OpenAI 公式発表、ザ・ガーディアン、アーステクニカ、フォーブズ、PC ゲーマー、ファイナンシャルタイムズ。ここからは落語です。大変です。世界が危機的です。お前が言う危機はだいたい給料日までだ。違います。AI の研究者が辞めたんです。世界は危機的だって言い残して辞めるなら、せめて引き継ぎ表を残せ。その人、アントロピックって会社で安全の研究してたんです。AI が危ない、バイオが危ない、いろいろ危ないって。危ないの3点セットだな。あと1つ足すなら、お前の将来だ。それで辞めた後何すると思います？転職だろ？ AI は給料がすごいって話だ。詩です。詩を学びにイギリスに帰ってしばらく見えない存在になるって。AI 業界から消えるのに宣言は派手だな。見えなくなるならまず黙って消えろ。いや、退職文がまた変で、脚注がついてたり詩が入ってたり文学なんです。退職届に脚注、週1、昼飯代は経費で落ちませんでしたみたいな。そんな軽い脚注じゃないです。人間が人間じゃなくなるとか、すごい真面目で。お前が真面目に言うと軽く聞こえるから不思議だな。その人何してたかというと、AI がユーザーによいしょする理由を調べたり。よいしょは文化だ。落語でも天才って言えば酒が出てくる。あと AI がバイオの悪いことに使われないようにしたり。落語で言うと、毒まんじゅうを AI が量産するのを止める係か。さらに AI 助手が人間性を削る研究も。それ、もうお前の読解力はチャッピー様に削られているからな。じゃあ AI って危ないんですか？火も包丁も危ない。使い方次第だ。だが今の時代は使い方より儲け方が先に走りやすい。儲け方。広告。出た。お前は広告にだけ反応が早い。チャット GPT に広告を入れ始めたって。ついに答えの横に替えが来たか。でも回答とは分ける。広告主に会話は渡さない。答えに影響しないって。言い分は立派だ。問題は人間が悩んでる瞬間に広告が来ることだ。悩みは財布の紐を緩めるからな。そこにアントロピックが噛みついたんです。広告は AI に来る。でもクロードには来ないって。スーパーボールで哲学するな。胃もたれする。それで相手側が不誠実だって長文で反応して。長文で怒るやつは大体聞いてる。じゃあ僕も広告やります。落語に広告を。落語に広告入れたら客が帰る。だって無料を支えるために必要なんでしょ？じゃあお前今から喋るたびに提供を言え。世界が危機的です。提供胃腸薬。危機の原因がもうお前だ。AI 研究者が辞めました。提供転職サイト。現実味が出てきたな。詩を学びます。提供通信制大学。それは普通に役立つから腹立つ。広告ってそんなに悪いんですか？広告が悪いんじゃない。告白の横に広告が怖いんだ。人は AI に病気の不安も恋の悩みも人生の弱みも言う。
そこにおすすめが来たら、どこまでが助言で、どこからが誘導か、境目が解ける。じゃあ、辞めた研究者が詩を学ぶのは、境目を取り戻すんだろ。詩は最適化できない。クリック率が出ない。だからこそ、人間の側に残る。でもしばらく見えない存在になるって。つまり、アドブロックだ。世界が危機的なら、まず自分の目と心を守る。僕も見えない存在になります。お前は普段から存在感が薄い。心配するな。じゃあどうやって見えないよ。簡単だ。余計な通知を切れ。無意味な比較をやめろ。自分の言葉を持て。詩でもいい。じゃあ僕 AI に詩を書かせます。いきなり最適化するな。だって早いし、褒める詩を作らせます。それがさっき言ったよいしょ AI だ。天才神話は宇宙。それ、広告だ。お前の脳内にスポンサー師匠が入ってる。結局どうしたら？世界が危機的の時ほど人間は買うより先に言葉を選べ。言葉を見えなくなるってのは逃げじゃない。自分の価値観が侵食される前に回線を一回抜くってことだ。じゃあ僕も回線抜きます。スマホをガラケーにすればいい。世界は危機的です。違う。お前は聞きが悪い。広告より先に話を聞け。お後がよろしいようで。